どうもおはこんばんちゃす青葉メトロネットワークネクストでございます。この動画は前回の続きでございます。今回は秩父鉄道を乗って道の見口まで行きたいと思います。早速中入りたいと思います。今回の列車は3番線から来ます各駅停車影森行きを乗りたいと思います。乗り換えから先ですね、東武東上線から折りのお客様2階タッチです。このタッチキーが秩父鉄道の乗り換えをみたいですね。早速ホームを降りたいと思います。ご注意ください。This is a local train bound for Kakemori. The next stop is Kakure. All cars are non-smoking. Also, please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. Thank you. でもなんだっ
on the right side will open.何か来たことある。なんか俺のリップスばっかが消えてるの。あれじゃない？なんでここ？誰がやった？あった。だってこれから20分以上食べれないから。まもなく皆野です。お出口は左側です。We will soon arrive at Minano. The doors on the left side will open. 来週に行くんですよ。はい、今影森にいます。次の三峰口行きは1番線からが15時10分の列車です。電車が来るまで待ちましょう。
ただいま道の上口に着きました。秩父鉄道の動画いかがでしょうか。まあちょっとハプニングがあったんで、ちょっとあんまりうまく撮れなかったところなんでご了承ください。ぜひ秩父鉄道乗ってみてはいかがでしょうか。次の動画お会いしましょう。ではご視聴ありがとうございました。